して動員した観客数は20万人。その中での出来事、14日の公演からゲストとしてステージに登場しているワンちゃん2匹。いくら彼女が犬好きで知られているとはいえ、これって一体高島屋にお忍びで出現。ビッグトゥデイはしっかり密着取材しちゃいました。こんなキュートでセクシーな生マライアに会えるチャンスはあと3回。猛殺覚悟でドームへ急げ。当日券もありだ。さて、ファンが熱狂したマライアの公演も夕べでおしまい。ワールドツアーのため今日台湾へと向かいます。さあ、2匹のワンちゃんビンとボンの引き取り手は一体どうなるのか。ハルベが飼うのか、スタッフが犠牲になるのか、それとも今日私がこの楽屋にお邪魔したのはですね。玛丽亚·凯莉在台湾的演唱会将于星期六晚上在台北体育场正式开唱，而她也曾经透露将会给台湾乐迷一些意想不到的惊喜，歌迷们将可以拭目以待。